こんにちは、ジパング55のタカです。今回は東京の浅草にある星野リゾートオモ浅草をご紹介します。2023年にできたばかりの観光に便利なホテルをたっぷりご紹介します。このチャンネルはホテル紹介を中心に日本の魅力をご紹介しています。お得な旅行情報を知りたい方はチャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは早速向かいたいと思います。星野リゾートオモ浅草は浅草駅から徒歩3分の好立地にあります。有名なアサヒビールの本社や隅田川もすぐ近くに見ることができます。星野リゾートはホテルをジャンルごとに分けています。オモシリーズはリーズナブルな価格帯の宿泊しやすいホテルブランドです。オモの後に記載されている数字はどのようなサービスが受けられるかわかるようになっています。オモ浅草は3カテゴリーです。簡易的な宿泊施設ですね。オモは2023年9月時点で16施設あり、年々施設数を増やしています。オモ浅草も2023年7月にオープンしたばかりなので比較的新しいですね。こちらがオモ浅草です。都心部にあるので中はシンプルな作りになっています。ロビーも10名程度座ったらいっぱいになりそうでした。荷物はセルフサービスで預けることができます。ロッカーではなくダイヤル状の紐があり、荷物を結んでおくスタイルでした。リュックは中身だけ取られそうなので少し心配ですね。アメニティは自分で持っていくスタイルです。パジャマは有料で貸し出ししていました。サイズは SS から LL まであったので幅広いですね。借りるのに1回200円かかります。会計もセルフレジで自分で行います。こちらがオモ名物の近所マップです。実際にスタッフが現地のお店や観光スポットに行き、おすすめスポットが記載されています。それでは早速お部屋をご紹介します。ベッドはふかふかそうですね。テレビも大きいです。空気清浄機やマグカップもありました。マグカップは和柄で可愛いですね。冷蔵庫は小さいですが、ペットボトル数本は入るので十分ですね。ライトをつけると淡い色合いで落ち着きます。枕元のライトを点灯させると結構明るいです。枕元のスイッチで部屋全体の明るさを調整できるので便利ですね。枕元ライトも別にあるので読書に良さそうです。ホテルの隣は小学校でした。部屋からスカイツリーも見えますね。洗面台は玄関を開けてすぐありました。洗面台、部屋、玄関の区切りはほとんどないですね。仕切りはカーテンのみでした。バスタオルなどは洗面台の下にあります。すぐそばにシャワールームがあり、バスタブはなかったです。トイレは新しく広いですね。コートをかけるラックなどもありました。今回はこのホテルに一泊します。部屋は18平米なので少し小さめの部屋ですね。値段も素泊まりで8000円前後です。洗面台と玄関に遮るものがないので個人的にはその点がマイナスでした。ですが部屋全体は綺麗ですし、観光にも便利な立地なのでプラスポイントも多いです。浅草の中心、浅草寺にかなり近いので浅草観光にはぴったりのホテルだと思います。浅草で美味しいご飯を食べて部屋でゆっくりするのもいいですね。それでは上層階にあるラウンジに行きたいと思います。ラウンジには休憩スペースと有料ですが飲み物と軽食があります。1階にあった近所マップもありました。
店の細かい情報も記載されているので分かりやすいですね。ここで簡単に軽食を取ることもできます。カップラーメン、スナック菓子、パンなどが置いてありますね。トースターや電子レンジもあるので、すぐに温めることができます。どれも地元のお菓子やパンを用意しているようで、美味しそうですね。日本酒アイスなど、珍しいものもありました。ソフトドリンクはお茶からジュースまで一通りありますね。ビールやワインサーバーもありました。会計はセルフレジで行います。では早速なんですけれども、ちょっとまず江戸時代の背景のお話をした方が分かりやすい部分がかなり多いので、ちょっとそこから始めさせていただきます。3つの都市の人口を比べたものです。でこちらまず左がパリ51万人、そして右がロンドン58万人、真ん中が江戸なんですが、なんと100万人ということで、江戸は当時世界最大の都市でございました。本当にもうぶっちぎりの世界1位でございます。けども江戸は一人暮らしの男性が多い町だったんですね。庶民、武士も男性が多かったんですけれども、庶民に関しては、徳川家康が江戸に幕府を開きますとか言ってからいろんなところで工事をしたんですけれども、その工事やっぱり力仕事なので日本全国から男性がたくさん移住をしてきました。武士という身分は違えど、共通点が1個ありまして、自分でご飯を作らないことなんですね。なので彼らは基本的には外食に頼りやすいという性質がございました。でそんな中ですね、江戸で最初の飲食店が生まれたのが、なんとこの浅草でございます。奈良茶飯っていう、ご飯を出すところだったんですけれども、なんかご飯を炊くときにほうじ茶か緑茶の茶葉、あと小豆とかを一緒に炊いた、炊き込みご飯とお漬物を出すっていう、非常にシンプルなご飯屋さんで、しかも美味しいのかなっていう感じもするんですが、そういったものが当時としてやっぱり非常に珍しかったので、浅草で受けまして、受けるとやっぱり真似する人が出てくる飲食店がポコポコポコと生まれ、そしてだんだん江戸中に広がっていったというようなことがございました。今の頃に起きました明暦の大火という大火災です。江戸時代の、江戸の町の半分以上が、亡くなってしまいまして、6万人が亡くなったと言われる世界でも類を見る火災でございます。でこの大火事の後、幕府が非常に反省をしました。反省をしてやったのが、浅草を含むいろんなエリアにですね、広小路と呼ばれる幅の広い道を作りまして、物理的に遠ざけることで、延焼を防ごうとしたんです。浅草にも出来上がりまして、雷門を背にして右側ちょうど上の方向なんですが、ここに幅の広い広小路という道ができました。でここはやっぱり延焼を防ぐために幅広くしたので、お店建てちゃいけないんですが、屋台だったら出していいよって言われたんです。一時的なので。なので屋台やる人が非常に増えて、雷門のあたりは屋台がいっぱいになったそうです。毎日2回マップを使って説明してくれるそうです。最後におすすめのお店を紹介してくれます。今回はテーマがお寿司だったため、お寿司のお店を中心にご紹介いただきました。マップを使って説明してくれるので、お店の場所もわかりやすいです。お店にある QR コードを読み込むと、お店までのルートもわかります。面白い話が聞けるので、ぜひ参加してみてください。金曜日と土曜日には、無料で落語も聞けるそうです。浅草ならではで面白いですね。ラウンジからは浅草寺やスカイツリーをきれいに見ることができます。ゆっくりしながらスカイツリーを見るのもいいですね。ラウンジから屋上に上がることもできます。屋上にはソファーや背の高い机などがありました。ここでゆっくりするのもいいですね。
浅草寺も見えて綺麗ですね。向かい側にはスカイツリーも見えます。それでは夕飯を食べに浅草の街に出たいと思います。それでは行ってきます。夕飯を食べて戻ってきました。ご飯も美味しくお酒も進みましたね。先ほどの屋上から浅草寺を見ると綺麗ですね。夜の浅草寺はなかなか見ないので、浅草に泊まるメリットの一つかもしれません。スカイツリーも綺麗に見えました。涼しい風に当たりながら屋上でお酒を飲むのもいいですね。ライトも貸し出されていたので雰囲気も良かったです。ライトアップされた浅草寺やスカイツリーを見ながらゆっくりできます。夜の屋上も訪れてみてください。それでは今日はもう休みたいと思います。おはようございます。今日はあいにくの雨ですね。昨日に比べて観光客もまばらになっています。朝食の時間帯のラウンジにはパンを中心に置かれていました。地元のお店のパンやおにぎりなどを提供していました。美味しそうですね。時間帯によって置いてあるメニューも少し異なるみたいです。私もコーヒーを飲みながらゆっくりしたいと思います。それでは今回の星野リゾートオモ浅草、いかがだったでしょうか。浅草観光に便利な立地と観光案内で浅草を目いっぱい楽しめると思います。気になる方は訪れてみてください。動画作りの励みになるので、チャンネル登録、高評価いただけたら嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次回動画でお会いしましょう。さようなら。